乳酸発酵のらっきょう漬け第2回、今日は本漬け編です。前回の下漬け編は2週間前にアップしました。もしまだご覧になっていないという方は、ここにそのリンクが出ておりますので、こちらをまずご覧いただいてから今日の本漬け編に進んでいただくのがよろしいかと思います。はい、2週間前に下漬けを始めて、3日したところでこのようにガス抜きをしました。すごい匂いがしました。もうこの匂いちょっとやばいんじゃないかなっていうぐらいのすごい匂いなんですが、大丈夫です。はい、そして1週間したところですね、天地返しをしました。この時に匂いがですね、だいぶ柔らいでいました。はい、そしてまた3日したところでガス抜きをして、で本日、14日2週間経ったところです。はい、ちょっと開けてみますね。うん、まあ3日したところのガス抜きのすごい匂い、記憶がですね、もうあまりにも強烈だったんですが、今日はですね、もうその強烈な匂いはなくなりまして、なんかすごく穏やかな感じになっておりますね。はい、それではまず水を切ります。はい、はい、水を今切りました。そうしましたら今度はこんな感じで水をちょろちょろ流しながら塩抜きをしていきます。塩抜きですけれども、ほんのり塩味が残るぐらいまで塩抜きします。完全に塩が抜けてしまうと柔らかくなってしまうので注意してください。だいたいそのぐらいまで、どのぐらい時間がかかるかといいますと、半日から1日ぐらいです。実際にですね、かけてみて、それで判断してください。では、塩抜きをしている間に、漬け汁をこれから作っていきたいと思いますね。はい、こちらには今、150ml のお水が入っています。そして、こちら、氷砂糖 250g 入れまして、はい、で、火にかけます。このまま氷砂糖を、溶かします。で今度はこちらのボウルに、米酢ですね、 350ml 入れます。このボウルですけれども、アルミがダメです。お酢を使いますのでね、ですのでアルミ以外、まあ、僕は今日はガラスのボウルを使いますけれども、氷砂糖が溶けるのに結構時間かかりましたね。これを入れます。では、漬け汁が完成しました。下漬けで頑張ってくれたこの容器、こちらをですね、また今度本漬けで使いますので、一応ですね、ネット消毒またやろうと思います。まあ、この時期カビが生えたり しやすい、非常に危険な時期ですので、ネット消毒して万全を期すということで、でまずですね、こちら今60度のお湯が入っています。じゃあまず60度のお湯をかけて、こちらですね、今、沸かした、お湯が入ってます。80度以上のお湯を使います。それでですね、このようにかけて10秒以上かけてください。らっきょうの塩抜きをして、もうすでに半日経ちました。先ほど少し食べてみましたら、ほんのり塩味がするぐらいまでなりましたので、この辺りでザルにあげます。
はい、このように、まあ、塩抜きのできた、らっきょうですね、こちらで今度はこれをですね、10秒間だけこちらの、まあ、沸いているお湯にですねつけます。それではつけます。それではこれをですね、今度はネット消毒したこちらの瓶に入れていきます。はい、そして先ほど作りましたこちらの漬け汁ですね、こちらを で、これはですね、ちょっとまだ熱いので入れませんけれども、冷蔵庫に入れてこのまま保存します。だいたいこの後ですね、10日ぐらいしたところで食べられます。はい、そして冷蔵庫に入れて1年間はこのまま保存できますので、ゆっくりお召し上がりください。ということで、まあ、こちらの、乳酸発酵のらっきょう漬け、すごく美味しいんですけれども、その様子はですね、また10日間漬けたところでまたいつものですね、試食をして、どのような美味しさなのか、それをですね、皆様にお伝えしたいと思いますので、また見に来てやってください。じゃあまた。